こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はブッダガヤで居住祈願の儀式に出席されました。ダライラマ法王は能登半島地震で被災された方々を悼まれました。ダライラマ法王は人々に向けて新年のご挨拶を書簡にて述べられました。弁髪林主席大臣とケンポスナムデベル議長はバソチュギ減税し550回目の初音班を記念して挨拶しました。第2回チベット IT 専門家会議がダライラマ高等教育研究所で開催されました。チベット事務所ワシントン DC は中国とチベットの交流晩餐会を開催しました。カマシンゲ代表はシドニーで行われた中止元禄の文化イベントに出席しました。今週、ダライラマ法王は新年の初日である1月1日にビハール州ブッダガヤのカラチャクラグラウンドでサルナットの中央高等チベット学研究所とその卒業生、ポンダチュースンチベット人居住区、シャルソイン、チュチュマラムチモトラスト、ガンデンソインのスタッフから依頼された供養と居住祈願の儀式に出席されました。今週の水曜日、ダライラマ法王はゲルパ大学の卒業式と過去4年間に卒業した夏至たちへの夏至ラランパンの学位授与式に司式として招かれました。式典にはガンデトリリンポチェとジャンセチュゲリンポチェも出席しました。この4年間に卒業した300人以上の夏至にガンデトリリンポチェから学位が授与されました。1970年住職と試験担当官で構成されたゲルパの試験委員会が設立され、手続きと規則を定めました。それ以来、1000人以上の夏至が卒業し、その多くは世界各地で仏教の教えを伝えています。今週火曜日、ダライラマ法王は岸田文雄内閣総理大臣に宛て書簡を送り、新年早々、多数の死傷者を出し、財産やインフラが破壊された能登半島地震について悲しみを表明されました。法王はブッダが悟りを開いたインドの聖地ブッダガヤから、この災害で被災した家族やその他の人々に祈りと哀悼の意を捧げられました。法王は僧侶や聖地巡礼中の人々と共に日本の被災者のために般若心経を読祷されました。新年を迎え、ダライラマ法王は書簡で人々に温かいご挨拶をされました。手紙の中で法王は、今日私たちが直面している多くの課題にもかかわらず、人類が一体である中で、私たち全員がいかに相互につながっているかを理解することで、私たち全員がより有意義な生活を送り、より良い世界を創造するために努力することができると楽観的に感じていると述べられ、私たちは国籍や宗教に関係なく、思いやりと内なる平和を育むよう努めなければならず、そうすれば全人類の幸福に貢献できると強調され、前世紀が暴力の世紀であったとすれば、今世紀を対話の世紀にすることは私たちの責任だと締めくくられました。弁髪に主席大臣は2023年12月29日、ブッダガヤの国際コンベンションセンターで行われたダツァル・リンポチェ・バソチュギ元前史一世の550回目の初音班の記念行事に出席しました。ダツァル・リンポチェは第6代ガンディー保持者であり、ツォンガパロサンタクワの弟子、ケトゥプジェ・ゲレクペ散歩の弟子になります。このイベントにはサギャコマリンポチェが主賓として出席し、ガンデトリリンポチェ、チャンセキュージリンポチェ、クンデリンタクサリンポチェ、ジョナン・ギャツァブリンポチェ、その他の由緒あるラマソやケンプラが出席しました。
また、キンポソナムテンペル議長、ドマツリンテカン副議長、公安省のドマギャリ大臣、カスルジツンペマ氏、亡命チベット議会の常任委員会委員、インド政府からは国家少数民族委員会委員のリンチェラモ氏、ヒマチャルプラデシュ選出の立法議会議員のラビタクル氏などの要人が出席しました。その中で中央チベット政権のペンバツニ出席大臣は、バソチュキ・ギャンゼン氏に敬意を表すスピーチを行うとともに、チベット仏教への様々な挑戦が続く中、チベット仏教の保護と振興に多大な貢献をしたクンディリン・リンポーチェ、実演天智中期ギャンゼンペイ参謀13世を称えました。今週水曜日1月3日から8日にかけて、バンガロールのダライラマ高等教育研究所で第2回チベット IT 専門家会議が開催されました。この会議では、機会を求めているチベット人 IT 新卒者のための求人とスキル開発に焦点が当てられました。ペンバツリン主席大臣が主賓として出席し、チベットの新しい IT 専門家にとって、この進化し続けるハイテク技術の世界で成長し、チャンスをつかむことがいかに重要であるかを語りました。さらに大臣は中央チベット政権の行政のデータ数をデジタル化するために取った様々な措置について語りました。この会議は CTA やチベット人コミュニティで仕事を募集している優秀な人材と出会うことを目的とし、同時に参加者が IT 分野、特にチベット人コミュニティで活用できるようスキルアップ、知識強化、ネットワーク作りの機会を提供しています。2023年12月29日、チベット事務所ワシントン DC と IPK メディアはチベットと中国のコミュニティ間の関係を改善し、中国の人々の間でチベットの自由運動に対する認識を広めることを目的として、中国チベット交流夕食会を共同で開催しました。ナムギャチュル代表とツルトゥルムギャツ中国連絡担当官は、現在のチベット国内の危機的な状況を中国人に認識させることの重要性を強調し、中国人のチベット支援者による書籍などを通して、チベットの現実を中国国民に知らせるよう訴えました。交流夕食会には、ナムギャチュル代表、元主席大臣のテンジナムギャチェトン氏、チベット国際キャンペーンのテンジュギャツ代表、ICT の調査監視ユニットリーダーのプジュンセリン氏らが出席しました。その他のゲストには、有名な中国人作家のスーシャオカン、IPK メディア代表のワン・ルーチ、ゴーバオシェン、シャイエーランなど、新旧の中国人の支援者たちが参加しました。ガマシンゲ代表は2023年12月29日から30日の2日間、オーストラリアを拠点とするチュシ・ガンルックがシドニーで主催した文化イベントの初日プログラムに主賓として出席しました。チュシ・ガンルックはカム地方の別称です。代表は挨拶の中で、ダライラマ法のビジョン通りにチベット人が前進し、チベット政治運動の重要な時期にチベット人コミュニティの団結を維持する必要性について語りました。また、正当なチベット人の闘争が解決されるまで、中央チベット政権の基盤を強化するための団結的協力の必要性を強調しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。